こんにちは。今日は、私の大好きなリネンの生地についてちょっとお話ししようかなと思います。ちょっとなんか長ったらしく説明っぽくなるので、お付き合いよろしくお願いいたします。まずはですね、リネンっていうのは麻だと皆さん思われていると思うんですけど、麻にはですね、実は種類が20種類ぐらいあって、その中の一つがリネンっていう植物になるんですね。正確にはリネンっていうのもですね、フラックスっていう名前の一年草の草になるんですけど、その繊維から取られて糸になったものがリネンというふうに呼ばれてて、リネン製品としていろんな洋服とかに使われていくようになっております。で、他にもですね、麻の種類としましては、ラミーのチョマとかタイマ、そしてジュート、いろいろあるんですけど、よく皆さんがチクチクするから嫌とか、そうやっておっしゃるのは多分他の種類の植物の麻だと思います。リネンはですね、全くチクチク感とかがなくてですね、とても柔らかな肌触りのいい生地が作れる植物になっております。で、日本ではですね、またややこしいんですけど、麻っていう表記が覆にされているものはリネンかラミーの2つしかないので、麻って書いてあったらどっちかなんですけど、品質タグのところにですね、もし英語が書いてあるものでしたら、大体のものはリネンって書いてあると思います。リネン 100% とか書いてあると思います。それ以外のものはもしかしたら何か混ざってたりとかですね、リネンとラミが混ざってたりするものもあると思います。そしてですね、リネンはこれがですね、元になった繊維の部分なんですけど、とても細くて柔らかいです。で、これが元の何も色がついてない状態の色ですね。これが原色のフラックスになります。これから糸に紡いでいくとリネンと呼ばれているものになるんですけど、とてもね、柔らかいんです。もうこの段階で柔らかいんですね。全くチクチク感もないです。そしてランジェリーの語源にもなったぐらいの肌触りがいいので、インナーとして古くからヨーロッパでは使われております。日本ではなかなかリネンが入ってくるのが遅いんですね。日本で古来から使われている麻っていうのはタイマとかラミとか、そういった別の種類の麻がずっと使われてたんですけど、明治に入ってから日本ではリネンが広まったのですが、栽培できる箇所はですね、結構寒い地方でしかできないので、日本では北海道で作られてたことがあるんですけど、今はちょっとほとんどない国産のリネンのものはないですね。なので大体のものはヨーロッパのフランスがやっぱり有名なんですけど、ロシアだったりベルギーだったり、いろんなその北部ですね、にヨーロッパ北部地域で主に作られております。で、リネンはですね、価格ちょっと高いなっていうのはあるんですけど、なぜかと申しますと、1年で育って収穫できるんですが、1年使った土地がですね、もう使えないんですよ。次に使えるのは6年から7年その土地休ませないとリネンが植えられないんですね。なので7倍の土地が必要になるんですね、作ろうと思ったらなので日本にちょっと向かないのもあるし、たくさんの土地が必要になるので、もともとリネンはちょっとコストが高い。さらに今日本では作られませんので、全てが輸入しているものですよね。なのでまたそこでコストがかかってくるっていうことがありますので、デメリットの一つでちょっと価格が高いっていうのがあるかなと思います。メーカーさんも口々に皆さん年々リネンは上がっているとおっしゃっておりますので、多分今後も安くなることはないのかなと残念ながら思っております。で、フラックス自体はですね、朝は全く薬品を使わないオーガニックな土壌で育てますので、綿みたいにですね、オーガニックって名前が付いたリネンはないんですけど、もう全部がリネンがオーガニックっていうのもすごくいいのかなと思って、インナーや肌に当たるところにも安心してお使いいただけると思います。そんないいことずくめのリネンなんですけども、
特色としてはですね、まあ、見た目涼やかな感じ、さらっとした感じもあると思うんですけど、とても吸水性にまず優れてますね。汗をよく吸ってくれる、そして乾きが早いっていうのがあります。だから夏向きに使う方が多いんですけど、実はこの一個繊維の中に細い穴みたいなのもあってですね、そもそも繊維の中にとてもその中に空気が入りますので、あったかい部分もあるんですね。だから通年使ってもらって全然いいんです。温度調節できてくれますので、夏は涼しく、冬はあったかい、とても素敵な洋服ができるようにございます。はい、ちょっともう服今持ってきてみたんですけど、あとはそれぞれの糸ですね、糸の太さや織り方でお洋服が変わってまいります。今ざっと見てもらおうと思っているのは、まずこれはですね、ガーゼのリネンなんですね。ガーゼというのは糸が細くざっくり編まれてる感じがあるんですね。ちょっと見えますでしょうか。透け感もあるぐらいですね。これはすごくですね、手見えますかね、涼やかなので、主にやっぱり今から夏にすごくいいと思います。もう汗をかいても全然ベタつかず、さらっと乾きますし、まあ何といっても風通しが良いです。で、濡れてもですね、さらに繊維が強くなりましてですね、とても丈夫という面もございます。天然繊維の中ではリネン麻は一番強い素材と言われております。そしてちょっとそれよりか密に織ってあるものはこちらですね。これぐらい密にあるなると、もう少し長い時期生きやすいと思いますし、どうでしょうか、分かりますでしょうか。透け感もほぼこれはないですね。これ通年着てもらってもいいと思います。ただまあ半袖なんで、この服が長袖でこれぐらいの生地感を選ばれると、すごく着る時期が長いなって思います。はい、でちょっと違う織のものはですね、こちらがあるんですけど、こちらは今まで平織というこう縦横同じ感覚で編んでるものなんですけど、こっちは綾織といって、よくジーンズに使われてるんですけど、斜めにこう畝が入るんですね。これも珍しいんですが、デニムっぽく作ってあるんですね。リネン100のデニム生地ってすごく少ないと思うんですけど、柔らかくて軽いので、またリネンならではのコットンと違う良さがあると思います。これも長く使っていただける商品だなと思っておりますよ。後ろはこなってますね。ぜひちょっとこれ気になる私の一品なんですけど、このようにさまざまな色でさまざまな用途で作られておるんですけど、結構リネンはナチュラルになりがちなので、私はちょっとあえてナチュラルすぎないものを選ぶようにはしております。でもリネンの生地はとっても好きなので、うまくそこが合わさると最高の服になるなって思います。ちなみに私は今着てるのはですね、リネンなんですけどこれはですね、多分オードマンズテーラー最初に買ったお洋服でリネン100のものなんですね。多分 6,7 年前ぐらいだと思うんですが、オードマンズテーラーのデンズリーガーゼって言われてる、このガーゼ生地より少し厚みがあるんですけど、まあでもだいぶね柔らかくなってきました。最初張り感どれもあるんですけど、着ていくとどんどん柔らかくなるんですね。もうすごく馴染んでまいりましてですね、これは柔らかい、そしてちょっと薄めなので、主にやっぱり春夏に着ることが多いですね。涼しいです。でこれもなんですけど、これはリネン100で生地が糸が太いんですね。で密に織ってあって、キャンバス生地、キャンバスリネンって呼ばれてる生地になるんですけど、これも最初はパリパリだったんですけど、もう今ではもくったり柔らかくなっております。だんだん着やすくなっていくのもいいとこだなって私は思っております。はい、こんな感じで、なんかうまく説明できない部分もあったと思うんですけど、まあ、とにかくリネンはいいっていうことが言いたかったので、もしお持ちでなければ、何かちょっとこうふと手に取るものがリネン100って書いてあるものがあったら、ちょっと
あ、これかって思っていただいたらいいかなって、あわよくば好きになっていただいたらいいかなって思っております。リネンいいです、おすすめします。ちなみに私今寝るときは全部リネンですベッドカバーもシーツも枕もリネンで一年中寝ております。それぐらいいいですよ。本日はどうもありがとうございました。